放送席ヒーローインタビューです。今日は新しいヒーロー2人、三沢投手そして石橋選手です。三沢さん、いい仕事できましたね。ありがとうございます。実は勝利投手の発表があって2年ぶりの勝利ということになりました。この味はいかがですか？2年前のことなのであんまり覚えてないですけど、久々に勝ち投手になれてよかったです。名古屋ドームでは初めての勝利ということになりました。そのあたりいかがですか？そうですね、2年前はビジターで2勝でしたので、初めて名古屋ドームで勝利投手になれて嬉しいです。まあ、ちょっとしたアクシデントがあった中でのスクランブル登板になりましたが、準備の具合は実際どうだったんでしょう？でもブルペンで作っていたので気持ちも作っていて、この4年間そういうところでもいけるようにということで、自分で、備えてきたので特に焦ることなくマウンドで落ち着いて投げれました。ランナーが埋まっている状況でした。そのあたりの気持ちはどうだったんでしょう？ピンチだと思いましたが、石橋と2人で初球から得意な球で行こうという話をして、初球にいいコースに決められたので、その後、しっかりと抑えられたかなと思ってます。そのルーキーのリードっぷりはいかがでした？そうですね、ファームからずっと2人で組んできたこともありますし、一軍で初めて、マスク組んでもすごい心強かったので、ルーキーらしくないなとは思います。さあ、そして三沢さんにとっても初めてのこの名古屋ドームのお立ち台ということになると思うんですが、ここから見える景色はいかがですか？そうですね、初めてなので、こんなにたくさんのファンの方が、見に来てくださっているっていうのも初めて分かりましたし、今日奥さんと息子も見に来てもらっているので、かっこいいところを見せたかなと思ってます。せっかくご覧になってるんでしたら一言いかがですか？そうですね、何か息吹やったよ。かっこいいパワーを見せることができました。それではもう一言ファンの皆さんにお願いします。まだまだ、後半戦に入っていきますが、優勝に向かって頑張っていきたいと思いますので応援よろしくお願いします。という三沢投手です。前失礼します。さあ、そして西暦2000年生まれのニューヒーローです、石橋選手です。大仕事ができました。ありがとうございます。まず今日の緊張感はどうだったんでしょう？初スタメンということですごく不安だったんですけど、周りの先輩方からすごく声をかけていただいて思い切ってできました。10代バッテリーという形でスタートをしました。なかなかもつれる展開になりましたけれども、実際マスクかぶってみていかがでした？一つ上の清水さんがすごくイニング間もコミュニケーション取ってくれてすごく楽な状態に入れたので清水さんのおかげです。ただまあ状況をもつれた中で1点差、今度はバットについて伺いましょう。打った瞬間どうでした？入るかなというのがすごく一番最初の気持ちなんですけど、その前の打席で凡退していたのでなんとか気持ちで落ちてよかったです。かなり強いボールを打ったと思うんですが、手に残った感触はいかがでした？すごく気持ちよかったです。さあ、そして18歳のニューカマーにも伺いましょう。ここから見える景色はいかがですか？すごくたくさんのファンの方々の前で野球することができてすごく幸せです。初打席はデッドボールでボールをもらったと伺ってます。今日のボールはどうしました？今日のボールは家族に送りたいと思います。さあ、いい仕事ができて明日はオールスターブレイク前最後のゲームということで、おそらく全員揃って総力戦の展開も考えられると思います。明日のゲームに向かっても一言お願いします。自分がどんな状況にあろうと元気を出してやることは同じなので精一杯頑張りたいと思います。そしてファンの皆さん、プロですから皆さんにも一言お願いします。明日からも元気を出して頑張ります。応援よろしくお願いします。というフレッシュなヒーロー2人、三沢投手と石橋選手でした。放送席どうぞ。